れ様です。猫色チャンネルです。というわけで今回なんですけども、このチャンネルでも過去にこちらのメーカーさんの商品何度もご紹介している、ものになります。で、今回ご紹介するのはこの夏役立つ虫対策ギアになります。そしてこれ虫対策だけでなくね、他にも面白い機能もついていますので、早速皆さんと見ていきたいと思います。はい、今回ご紹介するのはこちらになります。ででん、はい、フレックステールさんのタイニーリペルというギアになります。まあ、この感じだとちょっとね、どんなギアか想像できないかと思うんですけども、こちらですね。はい、こちらを一緒に使うことによってその虫対策ギアと、してですね、機能するものになっております。はい、でまあフレックステールさんが、いつもね面白い商品を出してくれてるんですけども、今回ね虫対策の商品を出すということで、本当にこれからのキャンプの時期にね虫対策として、期待できる商品なんじゃないでしょうか。というわけで早速見ていきたいと思います。まあ、キャンパーさんの中でも虫、アウトドアは好きなんだけど虫だけはちょっとなっていうね方が結構いらっしゃると思うんですけども、まあ、こちらの商品があれば、直径 1.7 から3メートルの虫対策、虫を寄せ付けない空間を、最速かつ長時間生み出せると、いうことです。じゃあですね早速開けてみましょう。こちらねタイニーリペル、さあどんな感じになっているのか皆さんもまだあんまり想像できないかと思いますけども、開けていってみましょう。はい、こちらですね。パッケージがねいつもフレックステールさんかっこいいんですよね。はい、じゃあ開けていきますね。はい、こんな感じでちょっとハードなセミハードなね、ケースに入っておりますが開けてみましょう。はい、オープンしてみましょう。どんな感じになっているのか。はい、こんな感じでございます。おっと待って、めっちゃかっこよくないですか。はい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 、じゃあ出してみましょう。まず内容物、はい、これが本体でしょうかね。はい、こちらがタイニーリペルでございますかね。はい、こちらの本体とそしてこちらの充電ケーブル、タイプ C ですね。まあ、最近のキャンプギア本当にタイプ C が標準化してきて大変ありがたいです。でそしてこちらの方に、はい、これが、チップスって書いてありますね。うん、そしてこちらが、取扱い説明書ユーザーガイドになりますという感じで、これをね見ながらちょっと皆さんとね、どういった製品なのか見ていきたいと思います。これがね、必要ということになってるんで、まあ、何かねこれに必要なものが入っているっていう感じなんですね。はい、でまずざっくりですね、説明しましょう。これがどういった商品なのか。はい、こちらのポータですね、実はこの中に開けちゃいましょうかね。はい、これを開けてやると皆さん見たことあるんではないでしょうか。昔は主流だった虫対策のあれでございますね。若い人はちょっと見たことないかもしれないですけども、私と同世代ぐらいのね、アラフォーアラフィフの方であれば見たことがあるんじゃないでしょうか。あ、さらにこんな風になってます。はい、これを、はい、こんな感じで10個入っているものがあるんですけど、これを使います。でこれが何かというと、はい、出てまいりました。はい、皆さん懐かしくないでしょうか。こちら、はい、これいわゆるあれですよね、我々世代でいうベープマットってやつですね。はい、このベープマットが、はい、入っておりました。でこれ基本的にはこれ1枚がこんなきましょうか。1枚そしてこちらね、はい、2枚、このねマットを用意してあげると。はい、そうしましたらねこの横からですねこの子を
このような感じで入れてやります。はい、入れてやります。で反対側も2枚入るのでこの方を入れてあげますと。はい、そうしたら、こちらですね、くるっとしてやります。ボタンがあるんですけども、蚊取り機能の起動方法はこちらですね。こちらにちょっと波打ってるボタンをダブルタップ、これで、キャンプモードになります。そして、こちらをさらにもう一回押してあげると、はい、アウトドアモードというので、キャンプモードとアウトドアモードで、時間、その使用時間が変わってきます。はい、なのでそのシーンによって使い分けをするんですけども、このねスティック型のね、ボディ、タイニーリペルなんですけど、まあ、虫除け成分が入った専用マットを、2枚入れられる構造になって、まあ、これはね先ほど言いましたけど 1.7 メートルから3メートルの範囲を守ってくれるという感じになってます。でキャンプモードが、10時間そしてアウトドアモードが5時間ですね。身の回りのね虫、不快な害虫から守ってくれて、でこれもう今起動してるんですけど匂いが全くしません。気にならない、ものになってます。まあ、別売りのねこのマット、まあ、購入時はついてくると思うんですけど、これをねなくなったらまた追加で購入して使うっていうので、まあ、夏のね虫対策グッズいろいろあると思うんですけど、まあ、これね見た目がねすごく武骨でかっこいいので、これはねちょっと気に入っちゃいましたね。はい、で、どのような使い分け、先ほどキャンプモードとアウトドアモードって言ったと思うんですけど、まずキャンプモードの方ですね。はい、このキャンプモード、なんですけど、こちらは、静の状態ですね。まあ、キャンプで、まあ、サイトを設営して、まあ、こう置いておくっていう時は、こちらのキャンプモードを使う。そしてアウトドアモードですね。これもう一回押してると、はい、これでアウトドアモードになるんですけども、これはウォーキングだったりトレッキング中の、動の状態、まあ、いわゆる動いてる、状態の、時に使用するモードになってます。でこちらが、3メートルですね。広さ3メートル、そして、7時間、持ちますと。でキャンプモードは 1.7 メートルに対して、10時間持つものになっております。はい、でまあこれ虫対策グッズです。そういう商品です。概要欄にリンク貼っておきます。で終わらないのが今回のねこのフレックステールさんのタイニーリペル、じゃあどんな機能がついてるのかっていうので、まあ、虫対策ね、まあ、これは夏しか使わないと思うんですよ。じゃあ冬は別にいらないよねっていうのが考えとして出てくると思うんですけども、なんとですねこれ、ライトとしても、モバイルバッテリーとしても使えるっていうので、まあ、夏以外の、季節、虫が出ない季節にも使えるものになっております。はい、なのでね普段使いしているモバイルバッテリーをうっかり家に忘れてしまったとしても、こちらねカバンに入れとくだけで、スマホのねバッテリー残量がごくわずかになってしまっても、まあ、慌てる必要がありませんと。これがモバイルバッテリー代わりになりますよっていうものになってます。で、こちらねライト機能もあるよって言ったんですけど、どうせねその虫除け対策のおまけ程度のものなんでしょうって思ってるかもしれないんですけど、これ実は明るさの方も4段階あります。50、100、200、400ルーメンから選べますっていうので、ここをはいこちら4段階の明かりになると、で50、100、200、400ってことで、かなりね
かなり明るい LED ランタンになってるんですけど、気になるのは何時間使えるかっていうので、50ルーメン一番、光量が少ないモードですとなんと50時間、そして最も明るい400ルーメンで、約最長9時間、使えるっていうので、虫対策グッズでありながら、その虫がねいない時期にも、しっかり使えるっていう、こう一石二鳥、一石三鳥のギアになっております。はい、そしてこれ気になる重量、ちょっといかついね、見た目なのでちょっと重いんじゃないのって思うかもしれないんですけど、こちら重量の方はね、わずか 148g で、まあ、本当に一般的なバナナ1本分と同じような重さ、まあ、なんならそれよりも軽いんじゃないかっていうので、アウトドアで役立つね虫対策グッズ、そしてライト、そしてモバイルバッテリーをまとめて持ち歩けるっていうので、とても持ち運びにも便利だという感じになってます。そして、こちらねフレックステールさんの、タイニーリペアなんですけど、まあ、実際にねアウトドアで、使用シーン、使用場面を綿密にねシミュレーションして、まあ、これリュックなんかに吊るせる、はい、このねカラビナ付きのフックがついてます。そして、金属面にね、装着することができるマグネット、はい、ここがマグネットになっています。そして、この下の部分、開いてるんですけど、これがね三脚に取り付けることができますので、まあね皆さんゴールゼロなんかのねオプション持ってらっしゃると思うんですけど、そういうオプションの三脚、うん、例えば、まあ、こういう三脚があるんですけど、こういうのに、はい、ここをくるくると、あ、磁石がねすごいです、磁石が、うん、磁力がすごい、こうつけてあげることによって、はい、こんな感じで三脚の上に乗っけてやって、使うっていうこともできる、便利なものになってます。で、そして、これ僕ちょっとびっくりしたんですけど、まあ、この手のね、商品、耐水性、この手の商品の防水機能って、まあね、なかなか信用できないものはあるんですけど、こちらの方はね、IPX5 相当の、まあ、防水機能、そして、まあ、持っててね、うっかりこう落としちゃっても壊れにくいっていう設計になってて、コンクリートの上に 1.2 メートルの高さから落下を想定したっていうんで、それでも壊れないっていう頑丈なものになってますね。はい、でこれサイズが、まあ、36×36×144mm になってます。まあ、大体手のひらサイズっていうような感じですかね。はい、でバッテリー容量が4400、バッテリー容量が4800mAh になってます。はい、で、先ほど言ったこの、はい、こちらね虫対策モードに関しては、まあ、キャンプモードですと110度でじっくり、10時間、そしてアウトドアモード、はい、こちらのアウトドアモードは加熱温度が165度で、最長7時間、持つことができます。はい、そしてですねこれ、まあ、虫対策の、効果検証試験をフレックステイルさんの研究所で実施したらしいんですけど、使用した不快害虫はユスリカとハチ、みたいなんですが、これをそれぞれ 50×50cm の容器に、ユスリカとハチを50匹、結構な量ですね、これを入れて、その容器中央にこの虫対策モードを起動したところ、不快害虫は、このタイニーリペルを避けるように容器の角に、まあ、移動して、そこから動かなくなったというような実験結果も出てるくらい効果は出ているということですね。はい、で、以前もねフレックステールさん虫対策グッズ出してたようで、
2022年にはね、ドイツの FI デザイン賞2022っていうのを受賞したマックスリペルっていう商品も出しているそうです。僕知らなかったんですけど、フレックステルさんね、意外とそういうニッチなねギアを出してたりします。あのエアポンプ付きのランタンだとか、組み立て自分で組み立てるレトロな LED ランタンとかね、結構面白い商品を主に幕開けで、販売している。まあ Amazon にね一部商品あったりするんですけど、本当にね、なかなか面白いキャンプギアを出されているので、僕大好きなんですけども、今回はねこちらのこれからの時期にぴったりの、虫対策グッズですね、タイニーリペル、ご紹介しました。こちらの方はね、今現在幕開けの方で、応援購入ができますので、ご興味がある方は概要欄の方にね、こちらタイニーリペルの URL 記載しておきますので、ぜひチェックしてみてください。というわけで最後までご視聴ありがとうございます。この動画がいいと思ったらグッドボタンぜひぜひお願いします。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。